はい、こんにちは。今回はですね、イスケカセルのテキストレポートという形で、今のですね、一連の韓国の、輸出の問題について、私なりの意見を述べていこうかなという形で動画をお送りさせていただきたいと思います。まあ本当はですね、宮崎先生の記事を待ちたかったんですが、どうしてもちょっと言いたいことがあって、で、宮崎先生もまだ、あまり情報を出してないんでですね、まあおそらく、まだはっきりと言えることが、少ないのかなというような気がしていまして、まあ、あるいはもうあまり問題視してないという可能性もあるんですが、私としてはですね、ちょっとぜひ言いたいことがあって、で、まあ、今回はテキストレポートの形でお送りさせていただこうかと思います。で、私自身もですね、言いたいことたくさんあるんですが、もう事実関係がはっきりしていることだけに絞ってですね、まあ、なるべく中立の立場でお話しするという形で進めていきたいと思います。はい、ということでまずですね、事実確認ということになりますが、今のですね、一連の、輸出の問題に関してですが、まず7月の4日ですね、 G20 が終わってから、外為法上の輸出管理対象というふうになっていたフッ化ポリイミドとレジストで、フッ化水素について韓国への輸出規制を強化する手続きを開始したということで、日韓双方がそれぞれ主張をしているということですね。まあ、そもそも規制ではないですよという言葉がありますけど、まあ、まあ、それぞれ双方の主張があるから、そこについてはあまり細かくはですね、触れないんですが、まあ、一応ですね、実質上の規制と考えてもいいのかなと私は思っております。さて、まあ、それについてですね、まあ、今回レポートしていきたいと思いますけど、まず3つのテーマですね、日本の一般の方のコメントにご注目ということで、まあ、これYahoo ニュースなんかでですね、私はいつも、まあ、昼休みとかに見てるんですが、まあ、大変ですね、もう本当専門家かと思うぐらいのですね、有意義なコメントをたくさんされている方がいらっしゃいますので、ぜひ参考にしてほしいなと思いました。まあ、これはまた後でちょっと触れたいと思います。そして次に弱い韓国、そして最後に韓国的思考方法の提示ということでレポートしてまいりたいと思います。まずですね、まあ、先ほどのコメントの件は後ほどで、次のですね、弱い韓国ということについて、まず韓国の経済状況についての話というか、今の状況ですね、このような風ですよということで、まずですね、エレクトロニクスの産業の失速というところと、で、賃上げ政策の失敗、若者の失業率は、まあ、約 10% 以上になっている。で、さらに原油の価格は上がりましたよねと。で、財閥依存の経済体質ですね、今の韓国経済というのは財閥に依存しているような、そういった脆弱性がある状況です。そして経済収支が悪化してきました。で、これは輸出が減少して、いわゆる外貨の稼ぎが少なくなったということで、米中の貿易対立は激化して、それの影響をもろに受けている。まあ、こういった状況にあるのが今の韓国経済ということですね。まあ、ここに挙げたやつっていうのはどれもですね、かなり死活的な問題につながるですね、まあ、かなり厳しい問題です。で、これがいずれも悪化してきているということですね。まあ、まずこれが韓国の経済状況ですね。それによって、こちら、まあ、ウォン安で投資の撤退、こういった形で、韓国経済そのものが目減りしていっているというのが今の現状かと思います。まあ、いわゆる弱い韓国というふうにですね、考えるべきかなと思います。韓国って結構経済規模なんかも大きいし、人口も国の面積とかの割にはかなり多いんですけども、まあまあ、それもですね、まあ、ちょっといろいろ言い出すと長くなってしまうんで、端折りますけども、なかなかの規模なんですが、それが急激に減速していっているのが現状と思っていただければと思います。で、そういった弱い韓国、まあ、これは今の韓国の現実ですよ。もうこれは現状です。で、そんな中での今の状況がですね、まず経済が不振、先ほど言ったように経済不振、でその上さらに政治の不振ですね。どうしても北朝鮮の問題疑惑というか、まあ、あるところではですね、まあ、宮崎先生のもおっしゃってますけど、もう北朝鮮にほぼ乗っ取られているような、そういった政治体制にあると、まあ、これは、まあ、現実問題そのような状況ですよというふうに考えれるのかなと思います。だから北朝鮮と韓国があるというよりも、まあ、朝鮮の国があそこに一つあるというぐらいのですね、残念ながらそのような現状にあるということですね。で、さらにはそういった経済と政治の不振で国民が疲弊、
でさらには今回の輸出の問題もあってですね、慌てふためく国民と政府ということです。まあ、やはりですね、今回の規制の対象が半導体ということですから、もう韓国の産業を支えるですね、基幹産業に大打撃ということはもう随分伝わっているかと思いますが、まあ、そういったですね、基幹産業にもろに影響を与えるところにですね、日本が、まあ、かなり厳しい圧力をかけたというところになりますから、まあよっぽどのことが起きているんだなと私としては思います。アメリカとか中国がですね、制裁するとかそういったことはですね、今までずっといろんなところでやってきてましたけども、まあ、日本がですね、こういった形で、制裁するっていうのは初めてじゃないかなと思いますけども、この強烈な形ではですね、まあ、いわゆる名指しをして、それをするなと言ってるわけですから、まあ、かなり厳しいことをやってるんだと思いますが、まあ、それもですね、もうどう考えてもやはり、まあ、今年でしたかね、レーダー照射問題とか、あれなんかもう完全に宣戦布告と同じことをやってるわけですから、同盟国ですからね、レーダーを照射するっていうことはもうこれ宣戦布告と同じなので、まあ、それをされた側としては、やはり信用が置けないと当然なるかと思います。でそれもですね、さらに変な捏造写真なんかを作って妙な反論をしてきてましたけど、子供じゃないんですから、そういったものは通用しないということですね。それが、白い目であったり圧力、制裁、あるいはもう無視しておこうというような流れにつながっているということですね。これがまさに弱い韓国の現実、つまり政治の不信、経済不信で外交の失敗ですね、これが今の韓国を作り出しているんだというふうに思っていただければと思います。さて、弱い韓国ということがですね、お分かりいただけるかと思いますが、じゃあその後どうかというところですね、ここはちょっと大事な私の主要な意見というところになるんですけど、ではその韓国的思考方法というものはですね、今後どのように動いていくかというところです。でこれはですね、ちょっと韓国国内のことをちょっと想像していただきたいんですが、例えばですね、ある会社を経営している人がですね、もう物資が来ないから会社を畳むしかないっていう状況っていうのは生まれてくるかと思います。これはもう単純な失業ですね、失業が起きるということです。だから皆さんも想像していただければと思うんですけど、今仕事に行ってるからですね、収入があってそれがあるから生活が成り立つと思うんですけど、韓国国内においてはですね、今後間違いなく失業が大量発生すると思います。で失業が発生すると収入がなくなる、収入がなくなればですね、生活が立ち行かない。でそうなってくると、下手すれば犯罪に走ったりとか、そのようなですね、非常に苦しい状況に置かれるわけですが、今までの流れからすればですね、物資が来なくて会社が畳むしかない、会社が潰れた、失業したのは日本のせいだという話になるかと思います。これはもうおそらく間違いなくなると思います。今はですね、いろいろ強気に反論したりしてますが、もうですね、強気に反論するようなことももうなくなってくるのかなと思います。むしろ、自暴自棄になるというか、むちゃくちゃを言い出すというか、そういったことになるかなという予想がつくのかなと思います。これがいわゆる韓国的思考方法ですね。これまで、実際そのようなことを言ってですね、日本に難癖をつけて、いろんな日韓の請求権協定の問題とか、あの辺はですね、誰がどう考えても間違っていると思うようなことをですね、いろんな工作をしてそれを正当化してきますので、いやいや違いますよと、自業自得ですよということをですね、私たちとしてはそれを主張しなければいけないのかなと思います。だから、なんかむちゃくちゃ言ってるからもう放置しとけとか無視しとけみたいな考え方ではですね、下手をすればですね、もうそれが定着してしまって、それを認めてしまうということにもなりかねないと思います。そして現実にそういったことを今まで歴史的にしてきておりますので、日本の政治家、無責任な政治家がそういうことをしてきてますので、いやいや違いますよと、自業自得ですよということで、でなぜですね、そういった失業になっているかっていうのを考えさせることが大事かなと思います。なので、今各国がですね、圧力をかけて制裁をして、あるいは助けを求められても無視というような状況に陥っているのはですね、やはり、今までの政治のミス、あるいは国民の態度の問題であったりとか、
まあ、そういったところがですね、大きなツケを払わされている状況にあるんだというふうにですね、理解をさせる必要があるのかなと思います。自業自得だというところですね、まあ、その辺を理解させるためにもですね、まあ、実は最初のところに戻ってくるんですが、日本の一般の方のコメントをですね、ぜひ、ご注目していただきたいなと思いました。これはですね、ヤフーのニュースで、まあ、韓国関連の記事結構出てます。擁護する記事も結構出てるんですけども、あまり、ちょっと心に響くような擁護がないので、ぜひですね、コメントしている一般人の方の言葉に耳を傾けていただければと思います。本当専門家ばりにですね、詳しい内容をですね載せておられまして、で、まあ、もちろんその情報が全て正しいかどうかは分かりませんので、その点は注意していただきたいんですが、まあ、おそらくですね、本当であろうなと思うことが結構たくさん書いてますので、ぜひそちらの方に、着目していただいて、でなぜ、韓国がこのような状況にあるかというところをですね、しっかり知っていただいて、で国民レベルでですね、韓国の無茶な主張に対して反論できるぐらいにですね、まあ、議論を高めて、いただいて、まあ、現実を、まあ、教えて、やってほしいなというか、まあ、現実を、教えるためのですね、情報を、まあ、理解していただきたいなというふうに思いました。まあ、それをするためにぜひ、ヤフーのニュース、コメント欄ですね、まあ、もちろんヤフーニュースはもうタダで見れますので、コメントをぜひですね、時間をとってでも見ていただければ、まあ、非常に面白いといえば、まあ、面白い議論がですね展開されておりますので、ぜひ、そちらの方を着目していただいて、まあ、今回の件について、考えていただければなと思いました。はい、ということで以上になります。まあ、今回ですね、まあ、韓国の件で、本当は宮崎先生のメルマガを元にお話したかったんですが、まあ、いずれ情報が出てくるかと思いますので、またそちらの方もぜひ見ていただければなと思いますし、そちらの方にも着目して、動画の方を出していきたいと思っております。はい、ということで、以上となります。最後までご視聴いただいてありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。